S&P によると、台風15号と台風19号の保険金支払い額が、それぞれ2018年9月に近畿地方に被害をもたらした台風21号と同規模に達すると想定した保険会社の保険金支払いの一部を肩代わりする再保険に関し、料率の引き上げが見込まれると指摘。再保険料を支払う損保各社の負担が増すとの見